来た。1番死んだな。ミキサーの1番が死にましたね。やっぱり前ちょっと前からおかしいなと思ってたんだけど、やっぱりダメだね。ついに行ったか。まあ、抜き差しもあるからな、しょうがねえんだけど、っていうかそれ結構使ってるから長いとこ、そろそろ新しいの買わなきゃダメですね。ミキサーは持続型給付金系のやつでなんとかなんねえかな。ミキサーは無理かな。さすがに無理か。まあでもあれも結構そう3、4年は使ってるからさすがにだな。まあただ1番だけっていうことを考えたら、まあただあれだな、複数人とかのことを考えるとちょっと私は買わなきゃダメですね。うん。さあ、ということ、ミキサーの、まあ、1系統だけちょっとダメになったっぽい。うん。ぽい。うん。です。ということで、プランクチャレンジ。うん。さあ、ということで、プランクです。ちょっと背中見やりたいとこなんだけどな。ちょっとプランクですね。はい。じゃあやろう。うん。さてさて、いや、やっぱ腹筋さ、プランクやってないとね、腹筋腹筋がね、落ちてきてるなって思ってたから、腹筋やりましょう。腹筋じゃねえや、プランクやりましょう。さあ、ということで、片足上げて足をクロス、ダメです、そういうのやんないです、無理です。はい。1分30秒で、いきます。じゃあ皆さん、準備いいですか？そい。怪我してる人は見学で全然問題です。はい。いや、オッケー。じゃあ行きます。せーの、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69、70、71、72、73、74、75、76、77、78、79、80、81、82、83、84、85、86、87、88、89、90、91、92、93、94、95、96、97、98、99、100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 、
お腹痛い、これ。お腹が、腹筋が、はぁ、あ、あいでで、あのね、水曜日にさ、おきつさんにカウントしてもらってやるじゃん。そうするとね、カウントを自分で言わないから、なんか、逆にきついの。なんだろうな。なんかね、タイミングが取れないっていうか、なんつうんだろう。力の入れ方がおかしくなるっていうか。あ、早いな。じゃあ、行きまーす。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、
48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60。さあ、きつっ、はあ、きつっ。やべえ、きつい。ビジュアル系でカウントは無理だよ。そんなことやれないよ。余裕がないよ、そんな。あ、もう早く終わる。はい、さあ最後、あぜ、いくよ最後、せーの、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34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 、
いじゃん。はあ、いやー結構くくるね。はあ、ああ、熱い、汗がすごい。家でさ、ペットボトルのさ、カルピスウォーターをさ、こうカシュッつってやって、でその他のカシュッってやった瞬間に、あ、やべえこれやんなきゃと思って置いて、でマウス持って、でメール打って、ですぐ終わったんだけど、でカルピス持ってさ、カシュってやったのを忘れたままブルワーって振っちゃってさ、そしたらさ、カシュってやってちょっと空いてるからビシャーかかってビシャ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 ーみたいな感じで、全部空いてたわけじゃないんだけど、ちょっと空いてるっていう感じなんだけど、カチッってやっただけだったからまだなんとかなったんだけどびっくりしてさ、何事と思ったよ。びっくりした。もうスプラッシュマウンテンですよ。あいててて。これ大丈夫だな。まだ中身は見せないけど。すでに、よいしょ。プレゼントが、あぶらぶら見えない、見えちゃう。3つはここにすでにあります。はい、これとこれとこれと、さあ何なんでしょうかというところですけども、それは明日発表ということでね。これにもう一個プレゼントが、はい、入ります。なので、明日のね放送、先ほどつぶやきましたけども、明日の放送後に、ディスコードの方に、抽選会専用のルームを作ります。で、1人
1コメントだけしていただいて、うん、で、日曜日のその放送までの間で、あ、ちょっと締め切りは書かなきゃダメか、その部屋のとこにあの書きますんで、そのよ要望応募要項でやってくださいっていう感じです。はい、うん、今回ちょっとね、発想をいろいろ考えた結果ね、うん、なんつうんだっけ、名前忘れちゃった、黒猫さんのやつでね、プレゼント専用のやつがあるんですよ。それで個人情報とかのやつをクリアにできるというか、こちらに個人情報を渡さなくてもできるっていうのがあって、ちょっとそれを使って発送しようと思ってます。はい、うん、なので当たった人はそこになんかこう伝えてもらってみたいな感じになると思いますんで、はい、そこを、やってもらうと。なのでちょっとそれもそう、ゲーネスでやってるやつ、そうそうそうです。海外は確かダメな気がするな。さすがに日本在住の方のみでやらせていただくことになると思いますので、はい、ちょっとそこだけすいません、うん、ご了承ください。はあ、で1人1コメントしかしたらダメです、うん、でそのコメントした、例えば馬がコメントしたら、馬に、馬は何番、あなたの抽選番号は何番ですっていう、そう、うん、やつで抽選番号をつけて、で日曜日の放送、まあボードゲームのあと23時からですね、うん、23時の放送から、そこで大抽選会っつって、抽選をこの場で行って、うん、まあ、例えばの話だけど、まあ、ここで、まあ、ダイスを振ってみたいな、で出た番号、例えば88番です、88番の方こちらが当たりました、おめでとうございますみたいな感じです。はい、うん、なので、うん、でプレゼントは一応4つ予定なんで、4つのどれかが当たると思ってくださいって感じです。それぞれで抽選でもいいんだけど、うん、まだ慣れてないので慣れてきて、毎月のやつでやっていくつもりなんで、慣れてきたらもしかしたら、あと個数が少ないとかね、だったら、うん、そう予定です。はい、まあ1個だけちょっとあれかな、どれかが当たるのやつで、うん、4つあるからな、いや難しい、いやまあ4ルーム建てりゃいいだけではあるか、別に4ルームあるか、4ルーム建てれば4つのプレゼントのやつでできるのか、そうか、それでもいけるっちゃいけるのか、一つのルームの中にこれプレゼント希望みたいな書かれちゃうと、多分それ収集型になっちゃうんで、そのこのプレゼント当てはここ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 みたいな、でどれかのにプレゼントのやつで応募したら、その4つにはできませんよって、このうちの1つだけ、ですっていう、うん、外れ枠は作んないですよ。江戸さんの使用済みつなぎ洗濯済みとかだったら別にいくらでもいいけど、うん、そう振り分けとかちょっとあれなんで、部屋を4つに分けりゃ一応いけるかな。まあほら、すでに言ってますけど、リングフィットとかはまあ持ってる人じゃないと、スイッチ持ってねえとダメだなとか確かにあったりするから、まあちょっとそこはやっぱ考えた方がいいかな。うん、そこリングフィット最悪まだなんとかあれなんだけど、1個さすがに全員が欲しいものではないやつが入ってるんですよ。うん、ちょっとなんだろう、うん、特定の、まあ明日見てちょっと、うん、なのでまあ明日のね放送の、まあ、エンディング時に全部このプレゼントが当たりますっていうのを全部見せますんで、はい、明日そもそも2曜の放送ね、クライマックスっていうに近づいているので、ぜひ見ていただきたいなと思うんですけれども、はい、うん、よろしくお願いいたします。はい、
じゃあ、また明日、明日はゲーネスないから、21時から仁王2生放送でございます。よろしくお願いいたします。それでは皆さん、さようなら。またねー。